注意ください。次は三沢町第一公園、三沢町第一公園でございます。本館定期入場料1名のお客様はこちらへお降りください。次は函館市川郵便局、函館
また、割引運賃でお支払いになるお客様は、カードをタッチする前に、乗務員にお知らせください。次、止まります。